今回使用する PU はこちら。ガイカー様よりご提供いただきました LPA2 というモデルで、マグネットがアルニコ2というところが気になって指定しました。コントロール用の穴を開けます。今回は1ボル1トーンにしました。ステップアップドリルでポットの軸の径と合わせます。ここで電動ドリルを使っちゃうと最悪割れますから手回しで慎重に行います。径は完全乾燥まで数ヶ月、下手すや年単位っていうしな。弦張って完成。ビフォーアフターをどうぞ。